それではビッグデータ解析入門の3回目と題しまして、長岡技術科学大学の角場流星が説明させていただきます。まあ、今回説明する内容はこちらの5項目となっております。まあ、最初なんですが、募集団の中からどの要素も選ばれる確率を同じすることを、まあ、無作為抽出法、まあ、ランダムサンプリングといいまして、まあ、この上の方法から得られた標本っていうのを無作為標本、ランダムサンプルと言います。まあ、統計を取る上ではその、まあ、どの要素も選ばれる確率を同じにすることが必要で、まあ、この上の方法を取ることが必要に非常に重要となってきます。で、抽出した標本の実測値に基づいて、まあ、こちらの3項目の、まあ、募集団分布、まあ、募平均、母分散を推定します。まあ、このランダムサンプリングをすることによって、まあ、全体から偏りなく取り出した一部からでもその全体の特性を知ることができます。次にまずモーメントとは、まあ、平均や分散のように分布を特徴づける量のことをモーメントと言います。例えば正規分布の場合ですと、まあ、平均と分散が与えられれば再現が可能となります。まあ、その時、まあ、平均や分散はそれぞれ1時2時のモーメントと言います。まあ、一般的な分布に対して、まあ、平均や分布よりも、まあ、工事のモーメントまで考えることで、まあ、分布を特徴づけることができます。まあ、確率論においては、まあ、アルファを中心とした、まあ、一般化されたモーメントを、まあ、このようにこの式によって定義されています。モーメントによって、まあ、分布の特徴付けをすることができるんですが、まあ、モーメントによって分布の特徴付けをすることによってこの2つの良い点があります。まあ、1つ目は理論上扱いやすいということで、まあ、次に、まあ、実際に多くの、まあ、統計手法によって、まあ仮定されています。まあ、多くの場合は正規分布や指数分布によって、まあ、用いられています。ですが、まあ 現実ではまあ異なる分布に従う確率変数も当然ありまして、まあ、そのようなまあ確率変数に従っているデータは、まあ、観測された分布に対して、まあ、統計手法が適切であるかっていうのを、まあ、その注意する、まあ、解析する上で、まあ、注意する必要があります。まずここでべき分布というものは、まあ、ここにあるように、まあ、為替の価格差の分布であったり、まあ、所得が大きい領域で、まあ、所得が大きい人の領域で、まあ、個人の所得の分布であったり、まあ、文章中の、まあ、単語の頻度の分布っていうのはそのべき分布で表されます。まあ、このように、まあ、社会現象だったり自然現象の中で、まあ、多く見られる分布がべき分布というものに一つあります。まあ、べき分布は、まあ、こちらの累積分布関数に従う分布でして、まあ、こちらの式によって、まあ、表されます。まあ、ここでいう、まあ、A は幾何学定数です。まあ、べき分布は端の裾が厚いことを特徴としている分布でして、極端に大きな値を持つ現象が正規分布よりも起こりやすいということで、裾が正規分布よりも分厚い分布がべき分布であるとも言います。べき分布の性質なんですが、こちらの5つに示す通りになっています。まず1つ目は多く、まあ、小さな値と、まあ、数少ない桁違いに大きな値を取るものを含んでいます。次に、まあ、正規分布よりも高い確率で、まあ、桁違いの、まあ、大きな値を取る。まあ、次に、まあ、累積分布関数を、まあ、量対数によってプロットすると、まあ、そのグラフは、まあ、直線
となります。この時の直線の傾き、先ほどのこちら の、まあ、式に表したまあ α がこの時の式の直線の傾きとなります。次に α の大きさが2、以下である時は分散、α が1より小さい、1以下の時は平均がそれぞれ存在しないということが微積分布の一つの性質です。またアルファが1よりも小さいときは最大シェアが一番大きいものが全体の中でどれだけの割合影響を及ぼすかというものが、サンプルの数が無限に大きくなったとしてもその影響というものはゼロにはなります。これらが微積分布の性質となっております。特に先ほどのこちらの3つ目の性質はそのデータの分析、データの分布が微積分布に従っているかを調べるためにとても有効な手段で、データの解析によく用いられます。その時の手順を簡単に示すと、データの累積分布関数を書いてそれを量対数にプロットして直線であることを確かめます。その直線になっているときに、次にその近似直線というものを求めて、その α の値を求めることがで、確かめることができます。先ほどのこちらの式が厳密に成り立つことは現実にほとんどないんですが、値の絶対値が大きい領域で微積関数で近似できるような分布っていうものを、べきの数を持つ分布と言っておりまして、総じてそれをべき分布と呼んでいます。そのべき分布、数を持つ、べきの数を持つべき分布っていうものは、以下に示している2つの分布の他にも、いろいろな分布があります。解析をする上で、こちらの要約統計量というものが、そのモーメントによっても位置づけられてくるんですが、この要約統計、要約統計量というものは、標本の持つ性質を定量的に特徴づける量というものが要約統計量となっておりまして、例を挙げると、位置に関する要約統計量の場合は標本平均であったり中央値がモーメントとなっております。尺度に関する要約統計量の場合は分散であったり標準偏差っていうものがモーメントのとなっていて、これらの要約統計量を持てることによって分布っていうものの性質が表すことができます。次に統計量の推定なんですが、ビッグデータの処理には観測されたデータ点から要約、先ほどの要約統計量を用いて、この2つのものを求めたりすることができます。一つはその観測されたデータ点から確率密度関数のパラメータを求めるであったり、データに従う方程式を導き出す、その方程式に用いられているパラメータ求めることができます。分布によりその母集団の持つ未知のパラメータ分析によってこれらのパラメータを求めることができるので、まずの標本からその推定するということが言えます。このようにその未知のパラメータを推定する方法にも最優推定であったり最小次情報推定というものがあります。今回参考にした文献はこちらです。はい、以上です。